6日間隔離生活を送らなければならないということになります。プーケット7月1日開放に向けて順調、そのような記事になります。こんにちは。人生に楽しい旅を、住みです。今日は日本の水際対策が強化されたという話をさせていただきます。この強化された水際対策に関してなんですが、いろいろニュースは出ているんですけれども、ちょっと分かりづらいところがあるんですよね。ですので、今回はそちら、どのように強化をされたのか、そちらについて分かりやすく解説をしたいと思います。そしてもう一つ、タイでのコロナの事情なんですが、新規感染者が2000人台の時もあるし、そして9000人台の時もあったりしているような状況なんですね。こちら、記事を追って状況を見ていきたいと思います。そして7月から開放される予定のプーケットなんですが、こちらでも新規感染者、驚くような数字が出てきております。こちらも合わせて解説させていただきたいと思います。今回の動画を見ると、日本へ日本人が入国する時の条件がどのように厳しくなったのか、そちらについて分かります。また、タイでの現在の状況が分かると思いますので、ぜひ最後までご覧ください。こちらのチャンネルでは、海外のこととか、旅のこととか、出入国情報とか、世界の最新情報をお伝えしています。刻々と移り変わりゆく海外渡航事情、そちらも最新情報を追ってお伝えしておりますので、ぜひ良ければチャンネル登録してみてください。それではまずは日本の状況を見ていきたいと思います。こちらの記事をご覧ください。こちらタイトルは、インド型流行国の水際対策強化10カ国を新たにして、そのように書かれております。政府は5月18日、インドで流行している変異株の新型コロナウイルスの感染が広がる国について、水際対策を強化すると発表しました。インドやパキスタン、ネパールの3カ国に加えて、新たに10カ国を指定国と位置づけました。ここまではいいですよね。ただ、この後の文章がすごく分かりづらいような文章になるんですよね。ちょっと読ませていただきますと、バングラデシュ、モルディブ、スリランカは3カ国と同様に入国後6日間の待機を要請する。21日午前0時から実施する。そのように書かれて、この後も続くんですが、結構分かりづらいところがありますので、こちらしっかりとどのようになっているのか外務省にも確認をしまして、そして厚生労働省のホームページも確認をしました。そちらについてしっかりとお伝えをさせていただきたいと思います。で、まずこちらですね、タイトルを読ませていただきますと、過去14日間以内にインドやパキスタン、ネパール、スリランカ、バングラデシュ、モルディブ、こちらに滞在歴のある入国者の皆様へ、そのように書かれています。この6カ国から入国する場合なんですが、その場合どのようになるかと言いますと、入国後3日目および6日目、こちらで再度検査を受けていただき、そして陰性と判定された場合は宿泊施設を対処していただきます。宿泊施設対処後も入国後14日間は自宅などで待機していただきます。そのように書かれています。で、これはどういうことかと言いますと、日本に入国された際になんですが、入国してから6日間の間は自宅に帰ることができずに、国が指定している隔離施設、空港の近くにある隔離施設なんですが、こちらで6日間隔離生活を送らなければならないということになります。YouTube で2チャンネルの創始者のひろゆきさんが言ってたんですけど、日本に到着した時、彼も政府が指定する隔離施設で隔離をしなければならなかったらしいんですが、その時の隔離施設はアパホテルだったということです。そういったホテルで隔離生活をするわけなんですが、それが6日間必要になるということです。そして3日目と6日目に PCR 検査があります。こちらで陰性だった人は自宅に帰ることができるということになります。ただ、待機期間、隔離期間は2週間ありますので、それ以後も自宅に帰れたとしても、日本に入国してから14日間の間は自宅の部屋で待機をする必要があるということになります。このような6日間の強制隔離があるのが、こちらインド、パキスタン、ネパール、スリランカ、バングラデシュ、モルディブ、この6カ国から帰国した人になります。で、その中でスリランカやバングラデシュ、モルディブから帰ってきた人に適用されるのが5月21日、つまり本日ですね、5月21日の午前0時から適用ということですので、こちらの規制が強化されたというような、そういったことになります。それでは次の項目を見ていきたいと思うんですが、こちらはですね、ここにずらーっといろいろな国が書いてあるんですが、こちらから帰ってこられた方は3日間の強制隔離があります。そして入国後3日目に PCR 検査を受けて、それで陰性と判定された場合は、その隔離をするための宿泊施設、そちらを対処することができて、自宅などへ帰ることができるということです。こちらも先ほどと同じように、日本に入国してから2週間の間、14日間の間は待機をする必要がありますので、それ以後も自宅の部屋で待機をする必要があるという形になります。
こちらに該当する国結構ありますので、このページの URL 概要欄に貼り付けておきますので、気になる方はチェックしていただければと思います。そしてそれ以外の国々なんですが、そちらから帰ってこられた方なんですが、その方々が適用されるのがこちらになります。こちらはですね、つまり強制隔離はなく、日本に帰ってきて空港に到着したらそのまま自宅に帰ることができます。そして自宅で14日間の間待機生活を送る、そのような形になります。入国時の対応がこの3つの種類に分かれるんですが、この1つ目6日間の強制隔離をしなければならない、そして2つ目の3日間の強制隔離をしなければならない、そのような対象となる国々が増えたということになります。ちなみになんですが、日本は現在水際対策を強化しているところでして、もし日本に入国する際に間違った手続きで日本に入国しようとすると、日本に入国することができずに渡航をしてきた国、その国に戻されてしまう、送還されてしまうというような、そういったことが現在発生したりしております。そういったことを避けるためにも、押さえておくべきポイント、10のポイントというような、そういった動画を作成しておりますので、こちらを見ていただければ日本への入国失敗を避けることができると思いますので、こちら参考にしていただければと思います。それではもう一つの記事になります。日本政府、タイなど7カ国を入国拒否、そのような記事になります。日本の外務省は2021年5月18日、新型コロナウイルスの感染拡大が続くタイをはじめ、カンボジアやスリランカ、東ティモール、モンゴル、セントルシア、セーシェルの7カ国の感染症危険情報の危険レベルを引き上げました。7カ国はレベル3、渡航はやめてください、渡航中止勧告となりました。ということですので、現在タイに関しては政府としては渡航はなるべくしないでください、そういった形になります。また日本政府はこれら7カ国を入国拒否の対象に追加しました。そのように書かれております。5月21日午前0時から7カ国に14日以内の滞在歴のある外国人は日本に入国ができません。特別永住者や考慮すべき事情がある場合は対象外です。そのように書かれております。ここで勘違いしないでいただきたいのは、これは外国人に向けてであって日本人に向けてではありませんので、日本人はタイとかそういったところから入国することはできます。帰国することはできるという形になります。ただ外国人の入国に関しては基本的に拒否というような形になります。このことに関してなんですが、今までも日本政府は外国人に関しては日本で入国は基本的にどの国からも拒否をするというような、そういった体制をとってたと思うんですね。そこでわざわざまた入国拒否の対象にこの7カ国がなりましたよというような、そういったことを言っているわけなんですが、こちらも外務省に問い合わせをしました。前までと今までと何か違うんですかというような、そういったことを聞いたんですが、やはり基本的には前までと同じで、前までも外国人は入国できなかったし、今も外国人は入国できませんというような、それは全く同じです。またタイからも全員の外国人が入れないというわけではなく、日本に長期滞在をしていてタイに戻ってまた日本に戻ってくるというような、そういった在留資格のあるタイ人とか、そういった特別な例に関しては日本に入国できることもありますというような、そういった回答でした。ですので基本的にはこのことに関しては今までと変わらないということになると思います。ただタイの感染症危険情報に関してはこちらがレベル2からレベル3に上がりましたので、こちらに関しては政府としては渡航はやめてください、渡航中止勧告というような形になりました。それでは次にタイの現在の新規感染者がどうなっているかというようなことについてお話をさせていただきます。まずこちら5月17日の状況をお話しさせていただきたいんですが、5月17日のタイの発表では新規感染者が9635人というようなそういった状況だったんですね。ですので今までより一気に新規感染者が増えたというような、そういった状況になります。この内訳としましては、外国から入国した人が9人、そして刑務所内で感染した人が6853人ということなんですね。でこの刑務所クラスターと海外からの入国者を除いた国内だけでの感染は2773人だったということなんです。ちなみにこの5月17日の前の日、5月16日の新規感染者の数を見てみますと、こちらは2302人でした。そして5月17日の次の日、18日の新規感染者はどうなったかと言いますと、全体で2473人ということで、この5月17日だけ飛び抜けていきなり新規感染者の数が多くなっているというような状況なんですね。でこの新規感染者が一気に増えたのは、その要因としては刑務所でクラスターが発生した、そういったことにあるということになるかと思います。その中、こんなニュースが出てきております。感染リスクの高い僧侶にワクチン接種バンコク、そういったニュースになります。バンコクでは5月18日と19日、
新型コロナに感染するリスクのある僧侶たち約500人に対してワクチンが接種されました。僧侶の中でも托鉢に出かけたり仏教式典を執り行ったりする僧侶は一般人と接する機会が多く、感染リスクが高いと考えられるためだということです。なお、国民の大多数が仏教徒であるタイでは寺が非常に多く、僧侶も約20万人に上ると推定されているということです。それではもう一つ、このようなニュース、タイのチェンライ県で入居するときに陰性証明書かワクチン接種済み証明書の提示もそのような記事になります。タイの北部にあるチェンライ県の知事は5月20日から新型コロナウイルス感染リスクが最も高いエリア、ダークレッドゾーンに指定されている4都県からの入居には陰性証明書かワクチンを2回接種した接種済みの証明書、そういったものが必要だと、そのようなことを発表をしました。この4都県に関してなんですが、バンコク都とノンタブリー県、パトゥムターニー県、サムットプラカン県、こちらの4つになります。こちらの4都県からチェーンライ県に入居する際には72時間以内の陰性証明書、もしくはワクチン接種済みの証明書の提示が必要となるということです。このような形でタイ国内でもだんだんとワクチンパスポートのようなものが使われ始めているというような、そういった状況になります。それでは次のニュースになります。プーケットのニュースになるんですが、7月から開放をしようと、そのような計画の下で動いているプーケットになるんですが、こちらの記事ではプーケットゼロ達成、7月1日開放に向けて順調、そのような記事になります。プーケット県は7月1日からの新型コロナウイルスワクチン接種済みの旅行者の受け入れに向けて県内の陽性者ゼロを目指しています。現在は県に入居するすべての人に陰性証明書かワクチン接種済み証明書の提示を求めるなど、プーケット開放に向けて厳しい対策が実施をされています。その中、5月19日の午前6時、プーケット県は最新の感染状況を発表しました。県内で1日で確認された陽性者の数が0人になったということです。なお、7月1日の開放までにプーケット住民の 70% が新型コロナウイルスワクチン接種を終えることが必要とされております。現在は 22% までワクチンの接種が進行している状況だということです。この0人ということに対して、0人になったんだというような反応もあると思いますし、もしくは7月1日に向けて悪い情報を出さないように検査数を減らしているんじゃないかというような、そういった反応もあるんじゃないかと思いますが、現在プーケットでは新規感染者が0人だったにせよ、それ以上だったにせよ、ある程度新規感染者が減ってきている、そういったことは言えるんじゃないかと思います。それでは次にタイでの新型コロナウイルスの新規感染者の数について見ていきたいと思います。こちら5月20日の記事になります。5月20日、タイでは新規感染者が2636人であったと発表をしました。このうち一般市民の間では1965人、また刑務所では671人の感染者が発見されたということです。この中で新規感染者が多いのはバンコクでは1001件と一番高くなっております。それに続いてペッチャブリーで124件、ノンタブリーで99件、パトゥムターニーで89件、チョンブリーで65件と続いていきます。このような状況でございます。タイでは一時期9000人ぐらいの新規感染者が増えたんですが、現在は2600人程度の新規感染者ということになっております。今後また増えるというような可能性もあると思いますし、また減っていくというようなそういった良い可能性もあると思うんですが、これからもタイの状況を引き続き追っていって皆様にお伝えしていきたいと思います。いかがでしたでしょうか。今回は日本人が日本に戻ってくる時の水際対策が強化されたということ、またタイでの現在のコロナの状況についてお伝えをさせていただきました。コロナのことに関してはまだまだわからないことが多くて、状況が2点3点としているようなそういったところにもなるんですが、タイでは7月のプーケット開放、また10月のバンコクやチェンマイ、パテア、そういったところの開放に向けて政策は変えず前に進んでいるような、そういった状況ではあります。ワクチンの接種率も徐々に高まっているということですので、だんだんと新規感染者も減っていってくれればなと思います。またこれからも日本の状況、世界の状況、タイの状況、いろいろと変化をしていくんじゃないかと思いますので、そういった状況、新しい情報を随時お伝えしていきたいと思います。いつもこちらのチャンネルの動画を見ていただきましてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って配信していきますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。そしていつもいいねやコメントをいただきましてありがとうございます。これからも最新情報を発信していこうと思います。今回もこちらの動画ご視聴いただきましてありがとうございました。